皆さんこんにちは。東海学生サッカーリーグ2部後期第4節 A 勤務、愛知大学生のハイライトをお送りします。実況は私2年秋野がお送りします。お願いします。まずは現在の順位表です。静岡大学は現在5位につけています。前節の敗戦をもって静岡大学は昇格圏内でやられる1位2位そしてプレーオフ圏内でやる3位に入ることは不可能となってしまいました。しかし今回の最終節、必ず勝利をつかんで笑って終わりたいところです。続いて本日のスターティングメンバーです。前節とは布陣を大きく変えてキーパー庄司、3番大須賀、4番若松、5番金子、7番伊藤、9番竹内、10番白石、11番福岡、15番永井、17番陣田、26番吉田のラインナップです。サブはご覧の通りです。それでは前半キックオフです。前半は愛知大学ボールのキックオフです。さあ前半6分のシーン、静岡大学切り込んでいきます。左サイドクロス、おっとこれは惜しい、相手キーパーナイス。別の角度から見ていきましょう。これは若松のシュートですね。惜しいです。これよく入ってきました若松。さあ続いて前半44分のシーン、さあ若松駆け上がっていく、おっと若松使われない、おっと若松、うん、これも惜しいシュート。これ10番白石ですね。おっとこれは体投げ出していきますが相手にクリアされてしまう。さあ続いて前半27分、ここも静岡大学、さあ真ん中で時間作って大きく振ら竹野内抜け出す白石、おっとキーパーのファインセーブ。しかしまだ静岡大学、おっとここで前半終了です。前半再三チャンスを作るもなかなか決めきれない静岡大学、後半1点を先制したいところです。さあ後半開始です。静岡大学ボールからスタートです。後半さあ愛知大学のスローイン、後ろ弾く、その前に送る、竹野内抜け出す、この突破力です。竹野内さあ中にクロス、おっとこれ外れてしまう。ここも白石、なかなか決めきることができません静岡大学。さあ後半24分のシーン、さあ愛知大学抜け出してくる、これまずいぞ、おっとこれが決められてしまう。後半24分、相手に先制を許してしまいます静岡大学。さて後半44分のシーン、さあこれ抜け出した、そこシュートこぼれる、詰めたマジコーター、ゴール、土壇場で追いつきました静岡大学、3年生マジコーターのゴール。さあここで試合終了のホイッスル。今シーズンの東海リーグ最終節は愛知大学と1対1という結果に終わってしまいました。なかなか思い通りにいかず苦しいシーズンでしたが、チーム一丸となって戦い抜くことができました。来シーズンへの準備はもう始まっています、チーム一丸となって練習し皆様に良い結果を報告できるよう頑張っていきます。それではまた次回のハイライトでお会いしましょう。さよなら。